はい、皆さんこんにちは。いよいよ世界チャンピオンの周高田です。いつもご視聴ありがとうございます。本日はミルクコンボ、ホップコンボをやっていきたいと思います。この動画の手順を覚えて、ぜひ自分でアクセントをつけて大会で使えるレベルまで頑張って練習してみてください。それでは早速シュートリアル行ってみましょう。まず最初、普通のホップザフェンス、ツーハンドホップザフェンスをしてください。そうしたら片手ずつアウトサイドを2回行ってください。1、2、1、2。はい、そうしたら今度ホップザフェンスのクロスオーバーをしてください。1、はい、1往復できたら OK です。今度利き手が上になっていると思うので、利き手のホップザフェンスをクロスの状態のまま1回アウトサイドを入れます。そしたら今度アウトサイドを入れない普通のクロスオーバーをしてください。そしたら普通に戻してキャッチです。1回ここまで流れでやってみたいと思います。今やったコンボを最初手順が覚えれない方は、ゆっくり1個ずつの動作を確認しながらやってもらって大丈夫です。慣れてきたら、なるべくコンパクトに全部1回ずつぐらいでできるように頑張ってみてください。1回やってみると、これで OK です。はい、どうだったでしょうか。ぜひこのコンボ頑張って練習して体に締め付けてください。もしこの動画気に入ったらチャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いします。質問はコメント欄へお願いします。それではまた次回のシュートリアルでお会いしましょう。じゃあねー。